次だ、通り雨かな。本格的に降ってきましたかな。はい、どうもこんにちは。たむたむです。やってまいりましたよ。まさまたキャンプ4でございます。で、今日はですね、令和7年、9月の14日の日曜日ですかね。はい、9月のね、3連休の、中日ですね。で、今日の日曜日と月曜日で、キャンプをするということでやってまいりました。はい。で、1時のチェックアウトね、済ませまして、設営しながらですね、以前ならいっぱい飲んでたんですけども、ぐっと我慢しました。では、いただきますわ。テント朝又山大地にキャンパイ、よいしょ、いただきます。たまらん、うめえ。で、おにぎりせんべいいただきます。でね、時間の方ですね。時間の方は、16時38分となっております。気温の方ですね、22.0。湿度は分かんないですけどね、かなり涼しいと思うんですけども、一生懸命設営してましたんでね、もう汗だくなりましたわ、本当に。で、お昼ご飯もでね、何も食べずにやってたもんでですね、ヘロヘロになりました。
っていうかね、この焼きうどんなんですけどね、これ実はお昼ご飯やったんです。晩ご飯いつ食べるんでしょうか。ただいまのお時間ですね、19時20分になっておりますけれどもどうしましょう。晩ご飯そのまま残っちゃいますけどねえ。困りましたねこれは。ああ、全然料理しないんで焼いただけなんですけど。ああ、そうですか。ああ、いや、すみません、なんかこう。とんでもないです。あで、先の白い分また洗ってお返ししますんで。あ、すみません。はいはいはい。すみません、ありがとうございます。なんか催促したみたいでごめんなさいね。申し訳ない。いただきます。ありがとうございます。お肉いただきました。ありがとうございます。こてっちゃんと鶏肉ですかね。では、そうさいただきましょう。では、金ちゃんでいただきましょう。乾杯。あー、うめえ。いただきます。美味しいです。
皆さんおはようございます。タムタムです。ぐっすり寝ましたね。現在時刻はですね、4時5分となっております。気温の方が 20.2 度と。ではではでは、モーニングコーヒーといきますか。
はい、ということで、皆さんおはようございます。タムタムです。1泊2日のわさまたキャンプ、あっという間でございましたね。現在9時、35分でございますかね。チェックアウト10時にあと25分と、迫ったところでございますけれども、今回もねちょっと出会いがございまして、ソロのキャンパーさんとね、ひととき会話を交わさせていただきました。どうもありがとうございました。ではまた次のタムタムキャンプでお会いいたしましょう。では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 、ご視聴ありがとうございます。さようなら。